Hello guys, welcome back to Gamer's Nest. This is Crow and we are back with another episode of Genshin Impact. Now this is just after update 2.4 is live. And currently right now the channel is almost up, so I'm quite excited to share our playthrough with you guys. And without further ado, let's go. Okay, as you can see, there's not much of a difference between the last time. My team composition is pretty much the same. I'm pretty much gonna stick with this team comp. The only time I'm gonna change is probably when I got Kazuha, which I think might be coming in version 2.5. I'm not sure, but I think the probability is very high. Today we are going to do the Archon quest. However, as you can see right here, I cannot proceed because there is a quest that is bothering me, which is, I believe this is the story quest for Ganyu. So hang on, let me see. Oh, okay, so I only have two more for leeway. See, I need to do Ganyu in order to do the Archon quest, and I need to do the Raiden Shogun because I accidentally triggered the quest, and right now the quest step is at the shrine, the Sakura, you know, there, above there, and it's causing a bit of a problem because there are some daily quests that is up there. So currently I'm doing daily quest at Mondstadt for the time being at least. And so yeah, I think we just go ahead and proceed. I'm not sure when I'm going to start explore the new region. I haven't even finished the latest region, which is, what was this island called? Surima Island. Yeah, I haven't even done the quest yet, only partially. If I'm not mistaken, the island is filled with fog or something, and I need to do the quest in order to clear it, but I barely did it just to do the event quest. So let's go ahead and proceed. Oh, by the way, I triggered this quest before because I don't remember which quest was this one disturbing. I think it's for Kazuha's quest, if I'm not mistaken. I'm not sure if I have to do the whole quest, but I just think that I might as well just finish it. Oh, by the way, if you guys remember, I've been getting a lot of FPS drop my last playthrough for Genshin Impact. Turns out that my AIO is having a problem. So currently, like now, I'm using my stock fan until I've sent the AIO for warranty. I'm not sure how long it's going to take. It's almost a month already. Maybe I should contact them to ask. Mm.
In case if you guys are curious, I am not rolling for any character or weapon at the moment, not even Yamiko. There is only three things that I'm going to roll for. First one is Kazuha, second one is Ayato, even though I didn't know his kid yet. But I still want him simply for the sibling comp. And then the last one is I want a good crit based claymore, because the one for Ito is definitely not saying it's bad, it's just that it's not universal. It is made specifically for Ito as well as Noelle. Should I use Kanyu? I haven't used her in like a long time, ever since I got Ayaka. Maybe I should use her. Oh, my Kanyu is not really that strong, to be honest. And I don't really do. 仕事の時間ですか? I'm probably gonna get flamed for this comp because I don't really do reaction that much when I use gun. I just simply use her charge shot. See, what is its stats? 50. It's already good, but I think I'm gonna borrow this one. Or should I just stick? Does this one have 8% attack percentage? This is pretty much 11 and this is 13, so it's only a difference of 2%. Hang on. 50% meaning that subsequent charge shot should be 70, around 70. This should be good, I think. Now let me check again. Yeah, nothing crazy with my artifact. Okay, it's definitely better. So that I don't have a crazy artifact. I think this one is decent as well. But I do need a high crit rate because I'm using a crit damage circlet. So the thing is, I don't have a good crit. Yeah, I don't have a good crit damage circlet for Wanderer set. I'm just gonna stick with this, I think. Hello there. ここにいたのか、カンウ。And a second. お二方、ここでお会いするとは。何かご用でしょうか。はい、え。私はもう属性から離れました。 DU 校の事務的な話なら月海艇に相談してください。
left the human world? カンは七星の秘書を辞めたのか？あいつらはお前が帰ってくるのを待ってたぞ。 Oh, I didn't know that. 帰ってきてほしい。それがあなたたちの目的ですか？すみません。それはできません。Why? なんでだ？一体何があったんだ？これが歴史の流れにおける選択です。この前、仙人たちがリーユエコーの監視役を民に引き渡してから、いつかは私もリーユエを離れるのだと悟りました。I don't understand. Why 仙人の血を持つ私に、リーユエコーでの居場所はありません。I don't think so. There's a bunch of adepti in the world. 手紙を届け、リーウェイに戻った後、私の仕事が百文、百行、百式に引き継がれていることを知りました。Ah, I thought they were already there. 今回の仕事は、私をリーウェイから追い出す口実なのでしょ？七星がその機会をくれたのなら、きちんと答えないと。二人は優しいのですね。でも慰めは必要ありません。千年ぶりに絶雲の間に戻り、山の間を流れる雲を眺めていると心がとても休まるのです。なあ、でも騒いでいるのは誰だ？お、クラウティヌ。あ、竜王釈放神君、すまない、オイラたち。ただの冗談だ。お前たちがこの地にやってきたことはすでに知っていた。おお、さすが仙人。カンウと昔話を語りに来たのか？楽しそうに談笑していたな。おや、そういうわけではなかったのか。任せよ、話題探しはわらわの得意分野だ。この千年の間、自分と会話することで時間を潰してきたからな。Adepti and their language. そうだ、カンウの友人たちにカンウの子供の頃の話をしてやろう。お、Tale from her youth? ちょっと、リュウシン君。恥ずかしがるな。お前の可愛い子供時代の話、皆も知りたいだろう。Oh yes, I want to hear. 聞きたいぞ。小さい頃のカンウはな、頭の角を撫でられるのが大好きだったんだ。おお、Let me pet it for you. わらわが面倒を見ていた時はいつも角を撫でて寝かしつけていた。へえ。その時のカンウはコロコロに太っていてな。どれくらいかというと、わらわと共に山へ登った時、つまずいてコロコロとふもとまで落ちてしまったくらいだ。ん？ Like Sayu? ある日、カンウは仙人を訪ねてきた人にぶつかってな。それが初めて生きた人間を見た時だった。まさか、びっくりして岩の隙間に丸二日隠れてしまうとは。わらわが見つけた時、泣きながら化け物が出たと言っておった。竜雲神君。もういいです。そろそろ修行の時間ですので先に失礼します。ふむ、お前たちの間にあった気まずい空気を和らげようと思ったのだが、お前のせいでさらに気まずくなったぞ。
そうか。それよりもカーンを探しに来てくれたこと嬉しく思う。このような形であの子が絶運の間に残ることをわらわはよく思っていない。あの子に関することを話して聞かせよう。仙人の中、キリンは人獣だ。甘露を飲み、カカを食す。だが、絶運の間の仙山と仙境は、あの子の人間の部分にとっては寂しすぎるのかもしれぬ。昨夜、カウンが月光に照らされた崖で一人、山々を眺めていたのを見た。限りのない雲海は、あの子を覆い隠すようだった。あの子は孤独だった。だから属性に帰るよう説得しようとしたのだが、その時こんな言葉が聞こえてきたのだ。リーウェコーは絶雲の間よりも孤独です。絶雲の間で雲を眺めるのは一人でいることに対する孤独です。でもリーウェの人混みの中で感じるのはではないものの孤独です。こうしてわらわは偶然にもカウンの思いを聞いてしまった。 Does people in Liyue actually being a bit racist towards Adepti? I don't think so, right?Because Madam Pink seems to be getting along with everyone, if I'm not mistaken. And Yanfei as well. So, kind of weird for Ganyu's to feel that way. 心の悩みとは、己の力で抜け出すのが困難なもの。だから、お前たちにはそばにいてやってほしい。No problem. ああ、確かにそうだな。一人で落ち込んでても仕方ない。しかも、リーユエに捨てられたっていうのも誤解だしな。あ、そういえば、さっきカオンが言ってた修行ってなんだ？あの子は戻ってきてから、ずっと仙人の感覚を取り戻したがっている。だから、わらわに修行をしてほしいと願い出てきたのだ。今は修行に備えて、奥蔵さんの南へ向かっているだろう。わかった。早速行ってみるぜ。はい。あ、これ。ダブルガニュー。うん、やっぱスピーチ。戦火の修行に興味があったのですね。Yep, yep, yep. 仙人の感覚を取り戻すため、今は龍雲神君が教えてくれた修行をしています。少しあの方の趣味思考が混ざっていますが、仙人を誤解しないでくださいね。難しいのか？あ、いえ。旅人さんが秘めている実力は、私たちにも引けを取らないものです。準備ができたら始めましょう。 Let's go。 What kind of training? キッシュ。
from here? よいしょ。Can I just shoot from here instead? Oop. Well, I did one, so that's a plus. どのようなものであるか知れば、それほど驚くことではありませんよ。順調ですね。どうですか？そうですね。仙人の血を引き継いではいませんが、素質はかなりあるようです。修行が終わったけど、カンはこれからどうするつもりだ？まだ終わっていませんよ。龍雲神君の修行はまだ最初の段階に過ぎません。How many in total?他の仙人の修行もあるってことか？マウンテンシェイプ？いいえ、私のすべての力を引き出すにはあの仙人しかいません。ふう？どいつだ？コウマ大聖です。おう、シャオ。おい、あの冷たくて自分勝手なショウがお前のために修行を考えたのか？Yeah, quite a surprise. 私も近づきがたいと思っていましたが、彼と向き合うことも隠居の大事な一歩だと思っています。彼はもう私を待っているはずです。興味がありましたら一緒に来てもいいですよ。 Sure. 当たり前だ。オイラたちも行くぞ。アズタハ。30分遅れたな。What? 人間の悪しき習慣が抜けていないようだ。すみません、龍雲神君のところにいたので。 No excuse. 私、言い訳も許しを請う必要もない。 Yeah, I suspected. 我はただお前に修行を頼まれただけだ。先生になった将は厳しすぎるぞ。 Yep. 仙人でも人でもないその身を属性においては迷いが生じるのも必然だろう。修行の前にお前は自身の内側と向き合った方がいいと思うが。私は何も隠していません。肉体と魂は一心同体。魂に迷いが生じている時は肉体から打開策を見つけるのも一つの手だ。我の修行では
お前の肉体に秘められた潜在能力を探る。はい、準備はできています。Do what exactly? Complete Zeo's trial. So I'm gonna guess it's a battle. And it's raining. So convenient. は必要ない。他人からの評価とお前の修行は無関係だ。修行の結果は自分自身で感じろ。それがお前のためにもなる。はい、覚えておきます。翔は何に対しても独特な考えがあるんだな。明日はさらに修行の難易度を上げる。お前はHave to what? お前は? Do better. 厄介な奴がやってきたな。あとはお前に任せた、カン。これも、これも修行の一環だ。Yeah, right. I don't buy that. 厄介な奴?こんなところに、ショーの頭を悩ませるやつがいるのか? What POV is this? なんと、帝君のご加護のもと、ついに仙人と出会えるとは。あなた方はこの山の仙人でしょうか。よかった。私は神帝と申します。仙人様たち、どうか恋愛運と金運と出世運をお恵みください。お願いします。仙人を訪ねてきたやつか。いや、うん、妖魔退治は得意でも変な人間の退治はな。私も仙人です。修行中の仙人ではありますが。よかった、無駄足にならずに済んだ。まだ半人前みたいですが、うん、問題ないでしょう。では何を恵んでくれますでしょうか。Just like that. なかなか失礼なやつだぞ。そこの尋ね人よ、楽な道を探すのはよくありません。無償、つまり仙人の恵みには金が必要ってことですか。 I don't think it works like that. そういうわけではありません。ただ
何事もそれ相応の努力と真面目な生き方が大切だと伝えたかったのです。何もせずに全てを手に入れるのは他人に不公平です。 Yeah, kind of like visions, right? You have to sort of like getting the recognition of the Archon for you to get a vision. You cannot just suddenly got vision, right? ええ、分かっておりますとも。その話は父さんから何度も聞かされてますから。それはあなたの父もその苦労と幸せを過ごしてきたからでしょう。あなたの年なら実体のつかめないものに希望を託すのではなく仕事と家庭に集中するべきです。あなた本当に仙人ですか？考えも話し方も俺の住んでいるところの人たちとそっくりだ。仙人のふりをして金を騙し取ろうとしてるんじゃないだろうな。あ？なんだ？突然怒り出して。お前も仙人を訪ねてきたんじゃないのか？ This is need a beating. 言われてみれば、確かにカンを訪ねてきたから、そうとも言えるな。もういい。本物でも偽物でも、どちらにしろ意味がないなら山を降りる。お前みたいなやつ、さっさとどっか行け。はあ、カンウ、あんな失礼なやつは気にしなくていいんだぞ。あ、いえ、彼の態度ではなく、ただ彼の話は確かに一理あると感じたのです。私は絶運の間に戻り、精一杯修行に励めば仙人に戻れると思っていました。 Don't think it works like that. さっき彼に質問されても、私は Go back to でも林雄光はもう私を歓迎していません。仙人として私は Yeah, I think it's just a misunderstanding. そうだな、こいつの言うことを信じろ。はあ、わかりました。リーユエコーに戻ってみます。ただ私はまだ自分の考えを変えるつもりはありません。もし私の判断に間違いがないと証明されれば、再び絶運の間に帰ります。やっと一歩進んだぞ。じゃあ戻るか。Oh, can do already, but nah, I'm not going to do that. I'm kind of afraid if I accidentally trigger the Archon quest. Okay.私はここまで来たんだ。まさか帰るなんて言わないよな。Too late for that. そうですね。それではお二人にあまりにも失礼ですし。ヒヒ、カンはどこか行きたいとこあるか？ずっと山を眺めていたので、まずは海が見たいですね。高校周辺に向かいましょう。任せろ。おお、で、いかにゅう。
波の音、懐かしい海風の匂い。そんなに長い間離れてたわけじゃないのに、大げさだな。いや、仕事が忙しすぎて長らくこの辺りには来ることができていなかったのです。確かにいつも残業してたみたいだしな。ええ、ここにいた時のことを思い返すと、いつも一人で机と向き合い書類の処理をしていました。絶雲の間の修行と似たようなものです。もしや関羽お姉さま。まさかこんなところでお会いできるとは。いつも忙しそうにしているのに。このじいさん、関羽お姉さまって。リトルミスカニュー、悪ノリしないでください。紹介がまだでした。こちらは天王寺、身分を…問題ない、教えてやってください。リーウェの恩人だからな。正式に挨拶をせねば。天王寺はリーウェ七世の天数です。なんだって、このじいさんが七世の一人、教皇と同じ。え、really? しー、身分についてはどうか内密に。 I'm still quite confused about the government structure of Liu. It's a bit, because if I'm not mistaken,there's like a few people like high ranking. I'm assuming that is the Chising, whatever it is called. この高校で釣りや散歩するのがわしの最大の楽しみだ。その時、槍を持った兵士に後ろからついてきてほしくない。ほとんどの人はわしを物忘れのひどい口うるさい老人だと思っている。ご謙遜を。天王寺はお年を召されていますが、人望が厚く代わりになる者がいないほどです。いや、don't judge a book by its cover。 関羽お姉様にそう言ってもらえると、ここ数十年の頑張りも無駄じゃなかったようだ。天王寺、あなたの今の立場では私のことを関羽お姉様と呼ばない方が。 Well, technically you are older than him, so it is kinda true, actually. おお、すまん、年少からの癖が抜けてなくてな。わしが七世になったばかりの頃、あなたには世話になった。なるほど、数十年来の知り合いってやつか。そんな、七世の秘書として当然のことをしたまでです。秘書といえば、はあ、どう話せばいいか。関羽お姉様、わしの娘の慶心を知っておるな。あやつが最近何か困っているようなんだ。はい、月海亭の慶心は私の後輩です。何か手伝えることはありますか。いや、詳しいことはわしも知らぬのだ。どうやらわしに手出ししてほしくないようでな。月海亭に行って様子を見てきてくれませんか。喜んで。七星の悩みを解決することが私の仕事ですから。いつの間にかキャラが戻ってるな。いや、She didn't even notice. Back to her old self. それじゃ、月海亭に出発だ。
Okay, let me double check. See, it's quite close. I'm afraid if I'm going to trigger this Archon quest. Hopefully no. Hang on, let me try and navigate and see. Okay, so this one is over here and this one is over here. Okay. Should be fine, I think. How long exactly after the Archon quest? Because Act 3 comes in the patch 1. So it's only one version. Act 3 is in 1.1 and Ganyu came in 1.2. I'm assuming her story comes with her as well. So it should be during 1.2 as well. どんなに忙しい時でもカウン先輩を見るとなぜか安心します。お久しぶりです、ケイシー。でもそれは言い過ぎですよ。あなたが困っていると聞いたので、何か手伝えることはないかと思い来ました。父上が先輩にお願いしたんですね。いいえ。また七星の身分を利用して先輩の手を煩わせるなんて。気にしないでください。月海亭の後輩が困っているのなら喜んで助けます。カウンは優秀な秘書だけじゃなく優秀な先輩でもあるんだな。何があったのか教えてくれますか。はい、その納税に関する書類を整理していたら怪しい部分を見つけたんです。英発商店と万有商法、この2件の納税状況が明らかにおかしいのに、聴取したり帳簿を詳しく調べたりしても問題が見つけられないのです。証拠がなければ強行手段には出られません。なるほど、よくあることです。商人はいつもお金に目がくらむものですから。つまり先輩には解決策があるということですか。インタロケーション。当然です。同じようなことを何百回も処理してきましたから、今回はどう対処すべきか少し考えさせてください。ふむ、今回はこれでいきましょう。誰かを最も理解しているのはその人の敵です。What does that mean? 英発商店と万有商法は商品分類や市場区分においてずっとライバル関係にあります。それならあ、わかりました、カウ先輩。I'm a bit blur. カウ先輩が言いたいのは互いに告発させるということですね。ああ、I see。その通りです。まずは万有商法に向かいましょう。オーナーは確か博来さんでしたね。ボーライ。はい、そうです。ついてきてください。Oh, downstairs. Okay. Oh, this guy. Okay. Oh, この前会った旅人と、そちらのお二方は月海亭の者ですね。
何か大きな注文でもあるのですか？考えすぎです、博来さん。万有商法の信用では月海艇の大きな注文を受けるに値しません。仮にそのような機会があったとしても、英発商店の方に話が行きます。なに？英発商店だって？くそ、東商のやつ、うまい話をかっさらっていくとは。はい、英発商店は信用できますので、毎年の納税状況を見てもとても積極的に。納税？積極的？おや、何が言いたいのです？騙されないでください。あいつの腹の中は真っ黒です。俺はあいつの納税書を見せてください。絶対に何か見つかるはずですから。随分と英発商店の経営状況について詳しいようですね。当然ですよ。あいつらに取引があるたび、俺は腹あたが煮えくり返る思いをするんですから。あいつらが金を稼ぐことは、俺が損をすることよりも辛いんです。ではこの納税書を見てください。あなたの意見を参考に英発商店への信用を再度評価します。よしよし、しっかり目を通しますとも。一言一句、一文字一文字漏らすことなく。 Go on。 あった、ここだここ。年始に半軌道から仕入れた高級木造家具がありません。俺に自慢してきたことがあったんですよ。この納税書を見てください。どこにも書いてない。金は全部こいつの懐です。なるほど。この取引に関する全ての証拠を消したのか。道理で見つからないわけだ。I'm still quite blue. だから言ったでしょ、追い詰められたあいつの顔が楽しみだ。でも先輩、それでも口では何もなかったと否定できますよね。ええ、すでに全ての証拠を隠滅しているでしょう。ただ半軌道の方には何か残っているかもしれません。 Great. Let's go meet him then. そうだ、Or her. 半軌道のルージーは東商の言うことなんて聞かないでしょう。ルージーのところに領収書があるはずです。そうだといいのですが。半軌道に向かいましょう。警察層の近くです。キンシェフレイス、悪事を暴いてくださりありがとうございます、博来さん。That's at the top of the map, if I'm not mistaken. 証拠を見つけたらしっかり処罰してやってください。それが俺への最大の謝礼になります。警察層に行くのなら私は。まだ仕事が残っているのでしょう。大丈夫、私たちで行きます。はい、ありがとうございます。お手数をかけますがよろしくお願いします。Alright. Yep. Over here. Let's go here. The person that sell open furniture for the teapot, if I'm not mistaken.Wait, is it this one? Or the other one? どんな用件で来たのかな？ I can't remember. もし弟子入りに来たのなら大歓迎だ。でも一度にそんな多くは取れないから、まずは養子に。警察層はかわいそうで孤独なじいさんしかいないのか？ Yep. そこの飛んでるの聞こえてるぞ。はい、ごめんなさい。ルージー、私たちは聞きたいことがあってここに来たのです。そうか、いや気づいておったよ。お前さん、月海艇の用事で来たんだろ。七星が
このような老いぼれを気にかけるはずないからな。まったく、何が聞きたいんだ？ルージーは話が早い方ですね。私たちは英発商店東商の脱税の証拠を探しているのです。年始に東商がここで家具を注文したそうですが、領収書や記録等は残っていますか？英発商店との商売か。あれは大きな取引だったからな。忘れるはずがない。Hand it over. 博来さんの言う通りですね。では、証拠品として領収書をお借りできますか？もちろん問題ない。だが、今はそれが難しい。え、どうかしたのか？He wants something in return. ここ半軌道は作業と完成品を置く場所として使っておる。帳簿のようなものは全部西にある倉庫に置いてある。だが最近厄介な奴らが倉庫を占領してしまってな、追い払うことができずにいる。証拠品が必要なら、お前さんたちで倉庫へ取りに行って、ついでに奴らを懲らしめてやってくれないか。Sure. なるほど。状況は理解しました。では頼んだぞ。わしは仕事に戻る。Let's go. 倉庫を取り戻して証拠品を見つける。武闘派の出番だな。待ってください。あそこに怪しいものが。あれはファドゥイ。ファドゥイだ。リーユエコーに対して何かよからぬことを企んでいるに違いありません。ルージーの倉庫を占領した悪い奴らもあいつらかもしれないな。魔人が港を襲った事件以降、リーユエでのファドゥイの評価は下がりっぱなしです。ファドゥイと何か小さないざこざがあっても外交に大きな影響はないでしょう。その上、私はあの者たちの悪意を感じ取りました。これは七星の秘書の直感です、mm-hmm. それなら待つ必要はないな。やっつけに行こう。見切りました。スナイフォーマッキュー。痛い目は十分見たでしょう。あなたたちの計画を白状しなさい。計画？何の計画だ？さっきのはただのお仕置きです。まだ本気ではありません。ただもしあなたたちがリーユエにしようとしていることを隠し通そうとするのなら、私も本気を出さざるを得ません。本当に何もないんだ。Really? 何もないのなら、なぜファドゥイの部下が突然検索層に現れたのです？そう聞かれると確かに不自然だが。だが、でもここにはラズベリーを取りに来ただけなんだ。Really? あなたたちがそのようなつまらない言い訳をするとは思いませんでした。本当だ。気晴らしに朝から外出してただけだ。この付近に新鮮なラズベリーがあると聞いて、よく考えてくれ。俺は一人も仲間を連れてきていないし、警察層は老人しかいない。何を企むって言うんだ。 Anything。 かわいそうな目をしてるぞ。 No。Don't pity a fatui. なら、半軌道の倉庫が占領されたこととは関係ないのですか？半軌道の倉庫？
それどこにあるんだ。本当に俺はただラズベリーを取りに来ただけなんだ。Really? つまりルージーの倉庫を占領したのはファデュイじゃないのか。 Must be Treasure Hoarder then。 私もこのものは本当のことを言っているような気がします。ああ、これはちょっと私の判断ミスです。申し訳ございません。 We need to apologize. They did some nasty thing before. 先ほどの You kind of deserve the treatment. 揉め事は私個人の判断です。何か意見があれば総務士に状況を報告してください。 No, let me kill him。 揉め事。 この女、今の総務士は絶対に俺たちファデュイの味方をしないと知って。ええ、その通りです。無論再度武力で解決する選択肢もありますよ。オイラたちも参加するぞ。ここまでコケにされるなんて。どうするのです。ラズベリー狩りを続ける。イエー、かわいそうだけどすっきりしたな。お目汚し失礼しました。仕事から少し離れていたので勘が鈍っていたようです。大丈夫だ、ファデュイに痛い目を合わせたからな。 Yep. Feels good. ではルージーの倉庫に向かいましょう。証拠品を手に入れるのが最優先事項です。 Where is it? Let's see. Ah, I think I know where it is.Yep, that one. Oh, not treasure hoarder. Really chill. ここが倉庫か。倉庫を占領したのはキルチャールたちだったんだな。悪い奴らをやっつけよう。やっ。はい。剣女万丈。はっ。やっ。Done。はっ。Clear the warehouse。Oh, okay. I see. 剣女万丈。天道、ここにある。This one, somewhat hidden. これは英発商店の領収書。やっと見つけたぞ。この証拠品はま。で、剣心のところに戻ろう。Let's go. Oops.
先輩、お帰りなさい。本当にご迷惑をおかけしました。後輩を助けただけです。気にしないで。はい、これが英発商店が半軌道に注文した時の領収書です。ありがとうございます。これがあれば。ええ、一緒に英発商店へ行ってオーナーとじっ。See over here. Oh, this shop, the general shop. That was unexpected. これは月海艇の警信じゃないか。覚え、もう言っただろう。取引の記録も納税書も全て問題ない。まだ仕事があるんだ。わけのわからないことで時間を無駄にしないでくれ。わけのわからない。東條さん、ずいぶん自信があるのですね。残念ですが、早めに認めることをお勧めします。あなたがお支払いする罰金に影響がありますので。そんなはずはない。俺はずっと真面目に商売をしてきた。何もやましいことはしていない。あは、really? 説明が足りなかったのでしょうか。東條さん、あなたが脱税している事実はもう明らかなのです。私たちはあなたの誠意を確かめに来ただけです。明らか？ありえない。だってありえないぞ。もう言い訳もできないみたいだ。カンオの威圧感ってすごいな。ほら、こいつに見せつけてやろうぜ。東條さん、これを。これは半軌道の領収書。俺はルージーメ、あれほど脱税の事実を認めるのか。この取引は納税書に記載されていなかった。 Answer yourself。 これを見つけられるとは思わなかった。完璧に隠したはずなのに。確かに、博来さんの手助けがなければ私たちも見つけられませんでした。博来、万有商法のあいつが俺をチクりやがったのか。人のことを棚に上げやがって。Okay. あら、東條さん、その言葉の真意詳しく教えてくれませんか。後のことはもう大丈夫ですね。Oh, okay. I thought we are gone.Go ahead for the other one. はい、ありがとうございます。あとは自分で処理します。よかった。やっぱりカウン先輩はすごいですね。誰かを最も理解しているのはその人の敵。どうやってこのようなことを思いつくのです。あなたの父上、天数様から学んだ考えです。私の父上？敵同士が互いに牽制し合うのを安全な場所から眺める。それが天王寺が何年も七星の座についていられる理由です。 I see。 あなたは天王寺の娘ですから、自然と父上のやり方も受け入れられるはずだと思いました。だから父上のやり方を実演してみせたのです。そうなのですね。もしかしたら私は父上をよく理解していなかったのかもしれません。 Yep. Don't judge book by its cover. カウン先輩、本当にありがとうございます。とてもわかりやすい指導でした。カウンは仕事の問題だけじゃなく家族の問題も一緒に解決したみたいだな。こんなに助けてもらったんですから必ずお礼を。いいえ、
お礼なんて大げさです。大したことはしていません。ならせめて食事をご馳走させてください。旅人とパイモンも一緒にどうだ。君たちにも手間をかけた。もちろん、カウンも行くよな。食事くらいいいじゃないか。食事だけなら断る理由もありません。ではお願いします、ケイシン。やったー。実はもう新月券を予約してあるんです。先に行って準備しているので、そこでお会いしましょう。わかりました。おやじ、let's see. Okay. Oops, sorry. Didn't know you can do that. Is this where we first met? Yeah, this is the place where we met Zhongli, right?Why do you sit so far? 来てくれてありがとうございます、先輩。二人もよく来てくれた。気にするな。準備ご苦労様です。そんなに気を使わなくてもいいのに。ああ、実は先輩、さっきのこと以外にもまだ相談したいことがあるんです。そうですか。助けが必要ならためらわず直接言ってください。いや、助けが必要なわけでは。少しお話を聞いてくれますか。喜んで。私は小さい頃からカウン先輩のお話をたくさん父上から聞かされてきました。父上のこともとても尊敬していますが、いつもカウン先輩の優しさと頼りがいのある姿に惹かれていました。あなたの背中を追いかけて私は月海邸にやってきたのです。そのように思ってくれていたのですね。でもやはり月海邸の秘書の仕事はとても大変です。私は先輩のように優秀ではありません。だからよく悩んでしまうのです。そんなことありません。ケイシンはとてもよくやっていますよ。 You too, can you? ありがとうございます、先輩。数年前、私にも娘が生まれて。え、天王寺はもうおじいちゃんってことか。私の影響で娘も当時の私と同じように月海邸の秘書になるのが夢です。でも正直心配でした。この仕事は一筋縄ではいかない上、あの子に素質があるかどうかもまだ分かりません。でも今回のことを通して私はあの子を応援すると決めました。 Wait, how old is her daughter? Or did she become secretary? Oh, what's that? Never mind. それはなぜ？あの子が将来カウという先輩に出会えるからです。カウ先輩は優しくあの子を導き、当時のあなたの母も同じようだったと伝えてくれるはずです。その情景は素晴らしいものだと思いました。だから20年後のことも先輩に頼みましたよ。ケイシン、私の存在があなたにとってそんなに意味あるものだったなんて。 See, there are people who care about you in Liyue. 先輩が父上のやり方を見せてくれたのと同じように、先輩が立ち会い人になってくれると安心するんです。立ち会い人、確かに私は何千年もリーユへの発展や変化に立ち会ってきました。でもそれはずっと私に孤独しか与えていないと思っていました。ケイシン、あなたのさっきの話は私にとってとても意味あるものです。元王帝君との契約以外にも
このリーユエコーの人々とのつながりがあったのだと感じさせてくれました。私を頼り認め求めていた人がいたのですね。 Of course。 当たり前です。あなたは私の唯一の先輩ですよ。そうですね。しっかり皆様に答えなければ。そうだぞ、やっと元通りになったな。仮に本当に追い出されてたとしても少し抵抗してみます。あなたの思いに応えるためにもこれからも契約を履行し七星の秘書として居続けます。とにかく戻らなければ。私がいなければ事務処理も滞っているでしょう。さて仕事です。時間を無駄にはできません。頑張ってください先輩。You haven't had your meal yet, right? もう行くのか。まだ食べ終わってないぞ。 Yeah, eat first. Something's here. Where?Exactly. Same place? Wait. Oh god. No, not this one too. no. I have no choice but to do. Fine. Let's go ahead and trigger. Yeah, I hate this situation. I really need to finish all my story quests in order to avoid this kind of situation again. まさか立ったまま寝ていたんじゃ。見て見てください、あれ。こんなところでサボっているなんて私の代わりにはならないようですね。そんな、私たちもうずっと働いていて休まないと。こうしてカウン様と会う前に倒れてしまっていました。カウン様、会いたかった。あら、私たちはただの顔見知りですよ。ここ最近朝も夜もカウン様が帰ってきて仕事を引き継いでくれるのを願っていました。今のあなたはまるで仙人様が救いの手を差し伸べているかのように見えます。以前のライバル心はもう忘れました。ただ早く仕事から解放されたい。はいはい、わかりました。では今手元にある仕事を政務、商務、民事に分けてください。未着手か進行中かも明記してくださいね。残りは私に任せれば大丈夫です。はい、すぐやります。やっと助かった。あ、そうでした、もう一つ。旅人さん、感謝します。あなたが一緒にいてくれなければ、私は己の心にとらわれていたままでした。 Not a problem.仕事関係以外で人の友人ができるのは想像以上に嬉しいものですね。仕事を終えたらお礼として私も一緒にあなたの旅に参加させてくれませんか。
Oh, come, come. Become a constellation. でも、仕事って終わらすことできるのか？未来のことは、また後で悩むことにしましょう。Oh, that's it. So I just missed the closing for the quest. That's a bummer. I was expecting a little bit more quest step for that. Yeah, but that's about it. But no worries, I'm gonna edit it and just combine with the other parts.Same with the Archon quest as well. Okay, that will be all for the Gun News quest. I hope you guys enjoyed that. And see you guys again in the next episode. Bye bye.